ミュージックエモーション。こんにちは、わんこそば P さんです。新年明けて初めてのね収録になっておりまして、ちょっと早めにね、今回も収録しておりますので、コメントの方全部ね拾えないんですけども、はい、ご了承よろしくお願いします。というわけで、2024年始まった瞬間にですね、元旦からですね、地震、能登地震ですね、から始まりまして、非常にね、苦しい思いをしている人もたくさんいますし、なかなかね、明けましておめでとうございますみたいなね雰囲気ではないんですよね。まあ私もね、地震が起きましてすぐに募金の方させていただきましたけども、まだねこの放送してる日でもね、おそらく救援活動をしていて、復興には、なかなかね、時間がかかるんじゃないかなと。やっぱ僕らはね映像とかでしか見れないのであれなんですけども、すごいね、大きな、打撃があって、被災した人もたくさんおられて、亡くなられた方もね、今回たくさんおられるので、非常にね心を痛めております。なかなかねこの収録もね楽しくやらなくちゃいけない部分もあるんですけども、楽しくやろうっていうような雰囲気になかなかならないというか、重々しい雰囲気なんですけどもね、新年から早々ね、考えさせられることがたくさん あるんですけども、少なからずやらなきゃいけないことは、被災地に対して、協力できることは全て協力をするということですね。手と手を取り合ってじゃないですけど、我々同じね、日本に住む者としてね、日本人としてね、協力できることは協力しようよと。まだね少なからずインフラがね、治ってない状況なので、本当はね気持ち的にはすぐ北陸の方行ってボランティアしたいなっていう気持ちはあるんですけど、今行ってもね、逆にね迷惑になってしまうので、今はお金だけ協力しまして、で後々に次のフェーズが復興になってきてから、何かしら協力できたらなと思います。北陸の方はなかなかねあんまり縁がなくて、福井の方はね、あるんですけども、それからこの先に行ったことがなくて、それこそねもう新潟の方とかもね行ったことがないんですけども、これを機にじゃないですけどね、何かしらできることがあれば行ってみたいなと思います。おそらく僕のようにね同じように何かできることあるんじゃないかな、協力できることあるんじゃないかなみたいな人がたくさんいると思いますんでね、まずは、できること募金の方からしていって、はい、という感じでね、元気出さなきゃいけないんですけども、あとはリスナーの、方でね北陸の方もいらっしゃいますんでね、大丈夫かなと思いますけど、ぜひねコメント欄で教えていただけたらなと。はい、山陰の人はどうですかね、皆さんどういう風にね年末年始、お過ごしなのかなとは思いますけど、もうあれですかね、この放送されてる時期には皆さんは普通に仕事ですかね。早い方だともう年始3日4日ぐらいから普通にね、会社やってるよっていう人も多いと思いますし、確かにね車はね1月3日ぐらいまでかなは少なくて、初売りに行く人はいると思うんですけども、4日ぐらいからはね仕事出てるのかなみたいな感じで、朝
あと夕方ぐらい、渋滞になってたんで、まあ、経済をね回していかなきゃね、そして、皆さん聞きたいんですけど、2024年今年1年をどういう風に過ごしていきたいかなというのを聞きたいですね。どんな1年にしたいかなというね。まあまずはやっぱあれですかね、安全健康、この辺かな。安全第一、健康第一、それが一番幸せなことなのかもね。何か高いものを買う食べるとかよりもね、普通のいつも通りの日常が過ごせるみたいなところがね一番幸せなのかもね。はい、ということでですね、こちらの、ラジオ番組は YouTube チャンネル P3 チャンネルにラジオアーカイブが載せてありますので、ぜひ、コメント欄の方でね、今年1年どういう1年にしたい、どんなことにチャレンジしたいみたいなね、意気込みみたいなのがありましたら教えてください。僕の方はですね、去年に引き続き、新しい、仕事もねたくさんあるでしょうし、新しい、出会い、お仕事上のね新しい出会いがたくさんありまして、で今年もどんどんねそれが増えていくんじゃないかなと。どんどんね時間がね、自由な時間はなくなるんですけども、勉強とか好きなので新しいことをいろいろね覚えたりして、できることをね横にどんどん広げていきたいなと思いますね。縦にも横にもね、で限界を作らないことですかね、今年も。だから変わらず、毎年変わらずかもしれないね、やるべきことはね。はい、ということでね、ちょっと今日はね、なんか張り切っていこうぜっていうね、年末そう思ってたんだけど、なかなかこう思うことがねいろいろあるのでね、ちょっと今日はね曲多めに流していきたいなと思います。はい、あと年始にね、田本さんとね一緒にね撮れたらよかったんですけどね、ちょっとスケジュールが合わないのでね、僕の方がちょっと早めに撮ってる状況なんでね、一緒にねちょっと撮れたらなと思いますんで、それも楽しみに待っていてください。それではちょっとまとめて曲流したいなと思います。聴いてください。まずは田本直弘の曲で幸せの形、2曲目が一歩だけ、3曲目が空への階段、そして4曲目をドクター指の方でね、神様ありがとうです。どうぞ。大丈夫わかっている、疲れたって思うのはあなたがとても頑張っていたから。大丈夫気づいている、裏切られたって思うのはあなたがいつも信じていたから。石ころにつまずいた、前に進んでたからだよ。ぶつかる壁にも扉はついているから。大切なこと簡単なこと、神様ならどうするのか考えること、感じること、幸せ。もうわかってる、腹が立って怒っていたのはあなたがとても真剣だったから。大丈夫もう気づいて、涙が溢れ出すのはあなたの心洗
い流したから、小さいことを目の前の人のことを大事に思う気持ちが幸せを運ぶから、立ち止まっても全然いいよ、休憩をしてまた歩けばいい、明日少し笑ってみよう、幸せはそこにあるから、大切なこと簡単なこと、神様ならどうするのか、考えること感じること、幸せ
シャワーを浴びてパンを加えて職場に行こう。昼はコンビニ、夜はビールでスマホ見ながらグッナイ。こんな毎日、素敵な毎日、僕が選んだはずなのに満たされてなくて、もっとお金があれば、もっと時間があれば、もっともっともっと僕は幸せになれる。空への階段登って青い地球を見下ろして、小さな小さな僕をそこに見つけた。僕は一人じゃなくて、起こされちょっと不機嫌、いつもの朝だ学校だ。方程式は覚えたけれど、これってなんか意味あんの？こんな毎日しょうがないかな、学生ってこんなもんだよね、将来のためだよね。もう良くて、もっと可愛くなったら、もっともっともっと私幸せになれる。空への階段登って青い地球を見下ろして、小さな小さな私をそこに緑でたくさんの生き物が僕と私を包み込んでいた。あったかいな。空への階段登って、青い地球を見下ろして、小さな小さな僕をそこに見つけた。僕は一人じゃなくって、そこにあなたがいてくれて、大切なものを全部手渡してくれていた。空への階段登って、青い地球を見下ろして、そこに見つけた。私は一人じゃなくって、そこにあなたがいてくれて、大切なものを全部手渡してくれていた、手渡してくれていた。そのまた昔、きれいなきれいな青い星がありました。神様たちは
特別の秘密の呪文を唱えて種をまきました。頭ニョキニョキ、お腹ニョキニョキ、お尻ニョキニョキ、人が生えてきた。ありがとう神様、僕に命をくれて、とってもとっても嬉しいよ。ありがとう神様、私に命をくれて、とってもとっても楽しいよ。神様、お願いがあります。もっともっとみんなと仲良くなりたいんです。神様たちは特別の秘密の種を僕らに渡してくれました。みんなで毎日毎日水をやり、大切に育てて、その実を食べました。視界へなかったのにありがとうが言える、視界へなかったのに大好きが言えるよ。ありがとう神様、僕に言葉をくれて、いっぱいいっぱいおしゃべりするよ。ありがとう様、お願いがあります。もっともっとみんなと仲良くなりたい、言葉だけじゃ足りない、もっともっと何か欲しい。神様たちはまたまた特別の秘密の種をくれました。みんなで毎日毎日水をやり、大切に育てて食べました。はい、聞いていただきました。田本直弘で幸せの形、一歩だけ、空への階段、そしてドクター呼びで神様ありがとうでした。さてさて、皆さん、新年で福袋、福箱とか買いましたでしょうか？僕は買ってませんね。ちょっと気になってたんですけど、ここ20年ぐらい買ってないんじゃないですかね、福袋、福箱。昔はね、それが楽しみで買いに行ってたんですけど、あの初売りとかね、なんかそういうのがね、ちょっとなくなってきてしまったんですけど、皆さんは買われたですかね。
最近の福袋福箱を買ってないから、どんな中身が入ってるのか分かんないんだけど、どうなんでしょう。昔はね、靴のね福袋にハマってて、大学生時代かな、その頃もうすでにね選べる福袋だったんですよ。福袋じゃないじゃんみたいな選べるから、そういうのを3万とかね5万ぐらいだったかなで売ってて、で自分の好きなスニーカー、大学時代スニーカーにハマってて、まあ、それこそナイキ、アディダス、プーマだな、たまにコンバースって感じ、もうほんと大御所だらけなんですけどの、まあ、各その、なんだろうね、代表的な靴をね、集めて買ってましたね。1年に1回だったからさ、当時の大学生の5万円ってすごい大金だからね。もうそのためにアルバイトして貯めてたと言っても過言じゃないぐらい福袋に情熱あったんですけど、ほんと最近買わなくなった。まあ、ある意味買わなくなったのは、物が今溢れてるからかもしれないね。昔より日頃からもう福袋な状態じゃん。何でも買えるし、何でも揃ってるから、そういうのもあるかもね。発展すればするほど福袋がなかなかこう手が出しづらくなる部分はあるかもしれませんが、皆さんはどうでしょう。福袋福箱買われた人がいたらですね、中身の方を教えてもらえたらなと思います。 YouTube アカウント P3 チャンネルにラジオアーカイブ載っけておりますので、コメントの方お待ちしておりますということで、あっという間の30分でした。P3 でした。また来週。じゃあね。